がわかると怖い話。では行きます。私は毎晩、あるチャンネルの焚き火ライブを聞きながら眠る。パチパチと薪がはぜる音は心を落ち着かせてくれる。でも昨夜、イヤホンから聞こえてきたのは薪の音だけじゃなかった。暑いよ、という何十人ものかすかなうめき声。私は今、画面から目が離せない。気づいた人だけコメントに残してください。眠る前に怪談を聞くなら、今夜も怪談ライブでお待ちしています。